東京女子大学高野真由子です。日本大学白井大です。本日はネクストかわいいプロジェクトアフターパーティーカフェにお邪魔しています。これから店内を紹介していきます。行ってきます。グッズコーナーに到着しました。まず私はマシュマロキーホルダーを紹介します。全部で10種類あります。触り心地も見た目もモフモフしていてとても可愛いです。私は缶バッジを紹介します。ランダムで出るので自分の推しのキャラクターが当たるかドキドキしますね。今からフードの紹介をしていきます。こちら花丸キッチンプレートです。先ほど試食させていただいたのですが、ハンバーグがとっても食べ応えがあって美味しかったです。私も可愛いお料理ですね。続いてこちらミワのふわふわ空色パフェです。水色とクリームといちごがとってもマッチしていて美味しかったです。最後にこちらカラーフロートです。こちら3種類の色があって、こちらの上のキャラクター自分の好きなキャラクターを10種類の中から選べるので、とても自分の好きなキャラクターから選んでくださいね。以上フードのリポートでした。今回どうでしたか？はい、キャラクターもどれもすごく可愛くて、ランダムで選べるグッズもあったのでワクワクしながらグッズを見ることができました。今回取材してみてどうでしたか？はい、私は中高6年間学校が渋谷の学校だったので、とても店舗が近くて親近感がありました。フードの方はどれも色鮮やかで食べ応えがあってとっても可愛かったです。今回の取材の様子はアクトレスプレスにて掲載させていただきますので、そちらも合わせてご覧ください。それではバイバーイ。